ママのとこいて。早くしないと行かれないよ。ママのとこいて。ご利用の皆様、まもなく施設整備に向かって地元国立学校吹奏楽部による演奏会が始まります。マークが禁止によって罰せられちゃう。マークなし禁止が全部隠れる。はい、すみません、ちょっと下がります。